有明月。本日2月の5日、気温は4度、雲一つない日です。寒いな。しかしまさに闇ですね。ここはね、落ち着きますね。前を照らすとこんな感じすごい綺麗なんですよね。これ映んないんだけどね、山。車ですね。車ですね。車だよ。車が走ってんだよ、遠くの方で。遠くで車が走ってるんだよ。どうしたの？どうしたの？ガン見してるやん。めっちゃガン見するやん。くねってますね。見てください、この体のくねり具合。この足、プだってくねってますよ、ほら。どうした夢。固まりすぎじゃないですか、さすがに。テンション上がった。テンション上がった。ちょっと待って、はいはい。車だって遠くの方で走ってんだよ、車が。どうしたの？どうしたの？遠くで車走ってんだよ。気になる？どうしたちょい。遠くで走ってない。遠くで走ってるの気になるの？車走ってるね。どうした？
月が水に反射してます。これは本当に月ですね。今回はフラッシュではございません。この闇の中で私車の中で歌っていたら警察に声をかけられました。ここでコンコンって聞こえて右見たんですよ。そしたら大丈夫ですか、大丈夫ですか、大丈夫ですか、慌てて僕言いました。大丈夫ですって。本当にこれはね、朝日がめちゃくちゃ綺麗だと思うよ。多分その頃私は寝ていますが、ごめんな夢、仕事だからさ、仕事の時間バラバラだからさ、ごめんね。いいなアンダーコート。アンダーコートいいな。はい、あらかわいい。本日もご視聴いただきましてありがとうございました。またね。